よし、メイコさんのカフェで作業の続きをしよう。もしかしたらカイトさんもいるかもしれない。まずい、寝不足のせいでめまいが。ダメだ、こんなところで休んでいるわけには。トーラ君、この声はメイコさん。しゃがみ込んでどうしたの？もしかして具合が悪いんじゃ？いえ、大したことはありません。少し休んでいれば。ダメよ。そんなフラフラなのに見過ごせないわ。ここに座っていて。今、お店から飲み物を持ってくるから。そんな、わざわざ。トーラ君、言うことを聞いてちょうだい。はい、わかりました。ふう。ありがとうございます。メイコさんのお菓子と紅茶のおかげで、だいぶ落ち着きました。よかったな。やっぱり寝不足だったみたいね。落ち着いたら、一度戻ってちゃんと寝るといいな。回復したら、またお店に来てちょうだいね。はい。重ね重ね、ご迷惑をかけてしまってすみません。いいのよ、これくらい。